吉野ヶ里っていうのは交易って言って、新潟とかですね、それとか奄美とか中国とかあっちの方がずっと交易をしてましたんで、鉄とかそれから水田なんかが早かったんですね。それでやっぱりそういうのしてない他のとこはやっぱ欲しいもんですから、じゃあ力ずくで奪おうっていうことで敵の侵入を防ぐこういうふうに環合集落っていうの風になったんですね。ていう花ですよ。2002年ね。